FM 戸塚を聞きの皆さん、こんにちは。6月9日金曜日、時刻は11時となりました。ここからは福祉情報発信番組ラジオファミリアのスタートです。お相手は北海道札幌出身でもこの戸塚に住んで37年目となります、パーソナリティあゆらやよいです。さて、雨の東戸塚駅2階のモレラ東戸塚スタジオから生放送でお届けしていますが、少し小ぶりになってきたようですね。雨といえばクスノキの大木の下の雨宿りを思い出します。2週間ほど前、戸塚の男女共同参画センター横浜フォーラム、このフォーラムを背にして右手の方にですね、大きな大きなクスノキがあるんですが、ここで少年たちが、これからサッカーに練習に行く少年たちが雨宿りをしていました。さらにその後伺った時にもフォーラムに、ここは日陰になっていてね、とても涼しい場所でもありました。大きなクスノキの下の雨宿り、そして日差しを避けて休憩する、こんなクスノキのようなラジオファミリアを目指しながら福祉のことをお届けしていきたいと思っています。足元が滑りやすくなりますのでね、どうぞ十分に気をつけてお出かけください。それでは今日のラジオファミリアラインナップです。スモールコミュニティのつながる翼のコーナーは、免許証裏の意思表示、免許証をお手元に置いてですね、一緒にこのコーナー考えていただけたらなと思います。ラジファミ伝言版は畑だより、今日は玉ねぎです。メッセージを寄せてくださった畑だより、玉ねぎの、収穫をした後、麦ごま工事さん、ありがとうございます。福祉イベント紹介コーナー最後のコーナーは、ハーブコンサート in カフェコッチ、ご紹介していきます。ラジオファミリア、この番組は東戸塚を明るくする医療を目指す大久保総合内科クリニック、その人らしく生きることを支援している社会福祉法人光、一人一人の笑顔のために日々活動している社会福祉法人方向会、以上3社の提供でお送りします。今日の FM 戸塚にはね、生徒の皆さんがスタジオ見学に来ていただいてね、嬉しいことです。それでは54分のラジオファミリアスタートいたします。それでは今日の1曲目オープニングです。ジャズをこの頃お届けしています。スタンダードなジャズなんですが、今日お届けするのはモーニン、アートブレイキー&ザ・ジャズ・メッセンジャーズです。ああ聞いたことあるというふうにきっと思ってくださると思うんですけれども、これは実は、ジャズ・メッセンジャーズの18番曲としても親しまれていたヒットナンバーであり、ピアノと管弦楽の受け答えによるテーマは、黒人教会での牧師と信者の応答をヒントにしたものと言われているということです。それではモーニンお届けいたします。それではここからは読売新聞ニュースと天気予報をお伝えしていきます。最初の読売新聞ニュースです。スペインの画家パブロ・ピカソの愛人でフランス人画家のフランソワーズ・ジローさんが6日、アメリカ・ニューヨーク市内の病院で亡くなりました。101歳でした。心臓と肺を患っていたということです。アメリカの新聞ニューヨーク・タイムズなどによりますと、ジローさんは1943年にナチス・ドイツ占領下のパリで
40歳以上年上のピカソと愛、2人の子供を設けました。1953年にピカソと別れ、本格的に画家活動を始めました。1964年に2人の関係を綴ったピカソとの日々を出版し、話題となりました。次のニュースです。福岡県柳川市にあるハリウッドワールド美容専門学校で5月敷地内でバーベキューを行った際に18歳から20歳までの男子学生4人が火傷を負う火災が発生し、うち18歳の学生1人が死亡していたことが分かりました。教員が火力を上げるために火に手指消毒用アルコールを加えたことが原因とみられ、警察が業務上過失致死傷の容疑で調べています。5月24日午後0時55分ごろ、バーベキュー中に火傷をしたとこの専門学校から119番がありました。火傷を負った4人が病院に搬送されましたが、1人が6月6日に亡くなりました。他の3人は命に別状はないということです。最後のニュースはプロ野球の結果です。6試合がセパ交流戦を行われました。昨日です。オリックス対巨人は巨人が6対0で勝ちました。代打丸の満塁ホームランとウォーカーのツーランで均衡を破りました。西武対中日は中日が8対2で勝ちました。1回に細川の2点ツーベースなどで先行し、2回は鵜飼のツーランでリードを広げました。楽天対阪神は楽天が6対4で勝ち、交流戦初のカード勝ち越しとなりました。9回に小深田が逆転サヨナラスリーランを放ちました。ロッテ対ヤクルトはロッテが3対2で勝ちました。3回に中村翔吾のソロで先制し、6回と7回に点を加えました。ヤクルトは9回に村上のツーランで追い上げましたが及びませんでした。そしてソフトバンク対 DeNA です。 DeNA が6対5で勝ち、連敗を3で止めました。1回に牧、オースティンが連続タイムリーを放つなど序盤でリードを奪いました。日本ハム対広島は広島が7対2で勝ち3連勝です。5回野間の2点タイムリーなどで3点を勝ち越しました。以上、読売新聞ニュースお伝えしました。さあ、気になる天気予報です。まず大雨、そして、雷、強風、波浪と注意報が継続して出されています。外境からです。前線が東シナ海から伊豆諸島付近を通って日本の遥か東へ伸びています。前線上の近畿地方には低気圧があって東北東へ進んでいます。神奈川県は雨となっています。今日9日金曜日は前線や低気圧の影響を受ける見込みです。このため雨で昼過ぎから曇りとなり、朝まで雷を伴って激しく降るところがあるでしょう。それでは横浜地方の今日と明日詳しくお伝えします。今日9日金曜日は南の風やや強く、雨、昼過ぎから曇り、ところにより朝まで雷を伴い激しく降るところがあるでしょう。今日の降水確率、お昼まで 80%、 そして午後は 20%、 夜は 10% です。日中の最高気温は26度です。明日10日の土曜日です。北の風のち南の風、曇り、昼過ぎから夕方雨となるでしょう。明日の降水確率は今晩深夜0時から正午までは 20%、 そして午後が 50%、 夜は 30% です。明日朝の最低気温は20度、日中の最高気温は24度となっています。以上、天気予報をお伝えしました。さあ、そして佐島の天気予報もお届けしていきます。相模湾に面している横須賀市佐島のお天気カメラの映像です。波は割と穏やかですが、この雨で暗い、相模湾を天気カメラは映し出しています。波は少し高く見えます。以上、今日の天気予報をお伝えいたしました。時刻は11時12分、ここからは平和を願う歌をお届けしていきます。今日の平和を願う歌は、
ピースメッセンジャーの会会長の池野谷道夫さんにリクエストいただきました。こちひら高嶺の歌うぬちるー宝、命こそ宝という意味なんですね。ぬちるー宝お届けします。さあ、ここで失礼いたしました。実はですね、ぬちるー宝たくさんあってですね、今お届けしたのは岡村さんの一曲だったんですね。ピースメッセンジャーの会の池野谷道夫さんは多分この歌詞の部分を確認してこちらがいいかなと思って、もう一度最初からお届けしますね。こちひら高嶺のぬちるー宝。ぬちるー宝、ぬちるー宝、命こそ一人一人が持つ宝物と歌っています。第61回目の平和を願う歌、続けてきましたね。61回、今日はピースメッセンジャーの会の会長池野谷道夫さんのリクエスト、ぬちるー宝お届けいたしました。皆様からの平和を願う歌募集していますのでね、メールアットマーク fm-totsuka.com までラジオファミリアでお送りください。さあ、それではここからのコーナー、スモールコミュニティのつながる翼のコーナーです。今日は私もします、免許証の裏面に意思表示、臓器提供のことをご紹介してみんなで考えていきたいなと思っています。免許証をお持ちの皆様はどうぞお手元に。先日免許証の更新をしてきました。戸塚警察署に行って更新をしてきて、新しい免許証をもらって、その時に窓口に緑のリーフレットがあったんですね。前から知っていたこの免許証裏の意思表示、改めてこのパンフレットをもらって、そして確認してみました。知らないこともいろいろとありました。免許証の裏には臓器提供意思表示欄があります。1,2,3 とあって、どれかを選んでどの意思も等しく尊重されますが、意思表示をするということ、まあ、人生の中ではたくさんの選択をしながら私たち生きてきたわけなんですけれどもね、この臓器提供の意思表示もとても大切で、そして家族と話し合っておくこともとても大切だと思います。エンディングノートと同じように3番から今日は読みます。意思表示3つある中の3番、私は臓器を提供しません。これも一つの大きな意思表示。2番、私は心臓が停止した死後に限り移植のために臓器を提供します。はい、実は私は今この2番に丸をつけています。実はかつては1番だったんですね。昔はね、このような免許証裏がなかった時もあったように記憶していますが、臓器提供の意思カードというのがあってね、黄色いカードでしたが、それに書いていつも持ち歩いていました。で、1番を2番に書いたのは家族である娘からの一言だったんですね。ママそれは嫌だなというね。1番というのは何かというと、私は脳死後および心臓が停止した死後のいずれでも移植のために臓器を提供しますというものなんですね。かつてはこの脳死の時にもというふうに私の中で思ってたんですが、家族のそのメッセージを聞いてね、今は2番に丸をつけています。脳死って何ということをね、このリーフレットには書かれてあります。緑のリーフレット、脳死とは脳のすべての働きがなくなった状態です。人工呼吸器によって心臓は動いていますが、どんな治療をしても回復することはなく、多くの場合数日で心臓も止まってしまいます。脳死は臓器を提供する場合のみ人の死として扱われますと。そしてね、意思表示って何で必要なのって、この Q&A にも書いてあるんですけれどもね、表示をしていないともしもの時に家族が悩んでしまいます。本当にそうだと思います。
ママはこんな思いなんだということがこの免許証でね分かれば判断がしやすくなる。臓器提供時にはもう自分の意思を伝えることができません。家族が悩んだり迷ったりしないように自分の意思を表示しておきましょう。そしてこの意思は何度でも書き直すことができます。私がそうであったようにです。さあそしてこれはね私も初耳だったんです。知らなかったんですね。提供した後の体はどうなるのということなんですが、多分娘もここのところがすごくこう悩んだところだったと思います。実は Q&A には綺麗な体で家族の元へ戻りますとあります。摘出手術3時間から5時間をした後は家族の元へ戻ります。摘出時に喉元からおへその下まで傷が1本入りますが、術後は綺麗に縫合し外からわからないようにします。その後通夜や葬儀などを通常通り行いますということ。また私はあの娘にこのことを話してですね、一緒にこの臓器提供の意思表示考えていこうかなって思っているところなんですが、私もします。免許証の裏面に意思表示、厚生労働省そして公益社団法人日本臓器移植ネットワークが共同して出しているリーフレット、警察署などにもありますのでね、ぜひ皆様もこのことを機会にね、そして免許更新の時がすごく大きな機会だと思いますけれどもね、ご家族で話してみるのはいかがでしょうか。今日のスモールコミュニティのつながる翼のコーナー、私もします。免許証の裏面に意思表示、臓器提供のことをお届けしました。さあそれではここで一曲お届けするのはやっぱりこれだなと、中島美嘉ウィル、医師ウィル、この一曲をお届けして次のコーナーです。それではここからのコーナー、ラジファミ伝言版です。かつて駅にあった伝言版のように誰かとシェアしたい事柄、情報、思い共有していくコーナーがラジファミ伝言版です。今日は第2週目ということで畑だよりです。麦ごま浩二さんから畑だよりのメッセージいただきました。今日のツイッターにもねテーマ玉ねぎ写真が載っていますので、ぜひこちらも合わせてご覧ください。麦ごま浩二さん、これはあの早口言葉になりますね麦ごま浩二さん、麦ごま浩二さんからいただきました畑だより。実はどうして出会ったかというと、野菜にこだわっているさくらすうら広島お好み焼きのタラちゃんにご紹介いただいたんですね。5月の末頃にメッセージをいただきました。今日は1日玉ねぎ200個掘って自宅で広げて庭や畑のことやってたら1日終わりました。玉ねぎ200個もでね、あのそんな風に思うわけなんですけれどもね、まあ、小さな玉ねぎが写真にも載っていますのでね、ツイッター見てくださいね、いいねをぜひ押していただけたらと思いますが、家庭菜園3年目の初心者なので今年もまだ玉ねぎ小さいのがいっぱい、上手にできるよう手探りですと書いてあります。そしてうちの畑は今はニンニク、玉ねぎを収穫したところです。5月の末頃、他にもそら豆、ニラ、いちごレタスなど取れてます。いいなぁ、来週あたりというからもうそろそろ収穫だったでしょうか。じゃがいもを収穫してそろそろさつまいもを植えます。うん。他にはナス、ピーマン、トマト、きゅうり、唐辛子、小玉スイカ、里芋、生姜、まだ収穫できる大きさにはなっていません。もう声のトーンがつい上がってしまいましたけれどもね、いいな、唐辛子も小玉スイカも
早くに植えたトウモロコシはヤングコーンができ始め、大花も見えてきたので来週あたりには受粉をやります。小さい畑ですがこんな感じでやってますと麦ごま浩二さんからいただきました。畑だより本当になんか目に見えるようです。こういうラジファミ伝言版をお届けしたかった畑だより、なかなか私にとっては難しくて畑のこと本当に詳しくなくて困っていたんですが、これからもどうぞ麦ごま浩二さんよろしくお願いしたいと思います。なんだかみんなであのあれですね、収穫ツアーとか音も拾わせていただいたりね、畑の音、収穫の音、ボコッと抜ける音とかね、などというのはいかがでしょうか。これからもぜひよろしくお願いいたします。今日の畑だよりのコーナーでありました。いや家庭菜園をやってる皆様本当にね、まあ今日の雨、これから、まあ梅雨に入りましたけれどもね、いかがなんでしょうね。なかなか大変なことにもなるのかもしれませんけれどもね、土を触るということはとても大切で、先日ね、横浜市立もう特別支援学校、横浜線の大口の駅から坂を登って10分ほどのところにあるんですが、そこにスポンサーの皆様やリスナーの皆様と見学会に行ってきましたけれどもね、子どもたちはちょうどね、幼稚部の皆さんだったかな、ジャガイモを植えていたところでした。目が不自由な分、実際にこう触ってみるこの感覚こそがとても大切だという、ですからたくさんの教材を、触れる教材を作っていくという先生たちのご苦労もお話しくださいましたけれどもね、3年目の初心者、そうなんですか、初心者3年目でも、これからもどうぞよろしくお願いいたします。麦ごま浩二さんからの畑だより、タラちゃんも聞いててくれているでしょうかね。どうもありがとうございました。今日のラジファミ伝言版のコーナーでした。来週は16日ジャズだより、ラジファミ伝言版をお届けしていきます。時刻は11時30分になるところです。ここからはラジオからこんにちはのコーナーです。ここからは野村証券戸塚支店ほか各社の提供でお送りします。病気と向かい合っているみんな、ご家族の皆さん、そしてご兄弟の皆さんを応援したくて作ったコーナー、今日もたくさんのお手紙が届いていてね、スタジオに今日も、10時頃1時間ほど前に入ったんですけれどもね、私宛てのパーソナリティ、あゆらやゆ様宛ての神奈川県立子ども医療センター総務課の杉田さんからの分厚い封筒が届いていて、まだこれは開けていなくてね、これからじっくりとしっかりと難解な文字も読み込みながらね、来週以降にお届けしていこうと思っています。みんなからのお手紙が本当に嬉しくて嬉しくて、なんだかここのコーナーは私の声がワントーン高くなるってね、リスナーの皆様から言っていただいているんですけれども、いかがでしょうか。病気と向かい合っているみんなは、兄弟さんは、ご家族は、コロナを前にして右往左往していた私の先輩だなとずっと思っていました。施設ポスト、ドットポストやポストやレインボーボックスやロボットポストやレゴブロックポストがそれぞれの病院や施設などにあって、そこからそのポストに入れてもらったお手紙をボランティアさんや先生や看護師さんがまとめて送ってくれるというものなんです。さあ今日もご紹介していくのは、FM 戸塚の番組宣伝番宣のところにも書きましたけれどもね、今回は365日の紙飛行機と、そして夏らしい曲をお願いしますという
夏を迎えるような爽やかな曲で、リクエストいただいた北斗さんのこの、曲、このリクエストに応えてゆずの夏色、さらに風鈴の音色も、これは多分るんちゃんから貸していただいた、風鈴、南部鉄の風鈴だと思われますが、その音も聞いていただいて、ジメジメとしていますけれどもね、夏に向かっている、梅雨入りしました、6月9日にお届けしていこうと思っています。さあ、北斗さんからのメッセージ、夏を迎えるような爽やかな曲をということでね、これはポストに入っていました。弥生さん、お元気ですか。今日は隼人の1年に1回の遺伝化です。身長は173センチ、靴のサイズは29センチになりました。大きくなりましたね。小さな頃にね、お会いした隼人くんです。気がつけば1年の3分の1が過ぎました。月日が経つのは早いものです。ということで、少し前にポストに入れていただき、私のところに届いた。でも夏を迎えるような爽やかな曲だからね、ゆずの夏色がいいかなって思って、この後かけます。そしてもう一曲お届けするのは365日の紙飛行機なんですが、これはですね、レインボーボックスに入っていたリクエストです。小川先生からいただいています。神奈川県立茅ヶ崎特別支援学校、名称が今変わりましたけど、これでよかったですよね。相浦さん、お世話になります。暑い日、寒い日、体調管理難しいです。ご自愛ください。久しぶりにリクエストです。よろしくお願いします。そしてど根性ひまわりも大きく広がっています。偶然出会った衣笠小学校、横須賀ですよね、衣笠小の特別支援級さんも種を植えるとのことです。そうですか、こちらでも広がっていますよ。社会福祉法人光、番組を、ね、応援してくださっている光の、おもちゃ文庫にもの、あの外にもね、プランターで植えてくれたって報告をいただいています。衣笠小学校の支援級さんからいただいたど根性ひまわりの育て方マニュアルをお届けします。丁寧に書かれていますということでね、いただきました。いつもね、ありがとうございます。小川先生、 FM 戸塚パーソナリティ相浦さんへ、 A 小6年生のリクエスト2曲あってね、今日はね、小川先生にはお伝えしたんだけども、1曲だけおかけします。365日の紙飛行機 AKB48、 もう1曲はちょっとスタジオの中で、大探ししてみますので待っていてくださいね。音楽の授業で聴きましたという、この2曲を今日はお届けしていこうと思います。YouTube アーカイブに入れるときにはね、楽曲は削除となりますのでね、こんな風にメッセージと曲をちょっと分けながらという工夫をしながらのラジオからこんにちはの10分間のコーナーとなっています。それではお届けしていきますね。2曲続けて聴いてください。福祉イベント紹介コーナーです。今日はゆりカフェコッチハープコンサートのお知らせをお届けしていきます。実はゆりさんとの出会いはもうずいぶん前になりました。この後お届けもしていこうと今思っているところなんですが、この楽曲も この曲に乗せながらお届けしていきましょうね。ゆりさんのハープの演奏、そしてかのちゃんの歌声と一緒になって、私のこのラジオファミリアの前身、ハグザライフ命を抱きしめようのために作ってくれたオリジナル楽曲プレシャス、これをバックにしながらご紹介していきます。ゆりカフェコッチハープコンサート、音楽をツールに社会とつながることを学んでいる女子大生。そうですね、ゆりちゃんとかのちゃんと会ったのは
平塚も学校に行ってらっしゃる時でしたものね。ハープとの出会いは7歳、生まれつき全盲のため曲はすべて耳で覚えて演奏。趣味はクライミング、ウォーキング、カフェ巡りとあります。さらにジュークボックス巡りというふうにも聞いていますのでね、ラジオをお聞きの皆様でジュークボックスがあるお店が分かったら教えていただけたら、ゆりちゃんに伝えようという私の友達です。このゆりちゃんのカフェコッチでのハープコンサートが実現します。6月18日日曜日、父の日でもあります。1回目は11時から12時、2回目は13時30分から14時30分、1時間のコンサートでも演奏はそれぞれ入場30分後からです。カフェコッチさんで第1回目はお食事セット付き、第2回目はスイーツセット付き、入場料お一人様1000円、お食事代とお食事などとミュージックチャージとなります。会場はカフェコッチイオンスタイル戸塚店内、イオンスタイル戸塚の2階です。吉田町にあります吉田大橋の少し東戸塚より、イオンスタイル戸塚の2階。お申し込みはね、もうずいぶんいっぱいになりつつあるんだそうですが、ご予約は電話で9時から8時半まで受け付けていますということですが、電話番号045-435-5100、カフェコッチです。子どもから大人まで楽しめる曲をご用意しております。おいしいコーヒーとともにハープの演奏をお楽しみください。素敵でしょう。そしてなんと今回はゲスト出演があるんです。 SNS に創作詩を掲載し、このラジオファミリアを応援してくださっているスポンサーでもある詩人の森勲さんがゲスト出演。番組の中でもね、2編の詩を朗読をお届けしましたけれども、たっぷりとゲスト出演でお聞きいただくことができます。フォロワー総数は34,225、すごいですね。森さんをゲストに迎えながら、ゆりカフェコッチハープコンサート6月18日日曜日2回の演奏会となります。お申し込みはお電話で 435-5100、 イオンスタイル戸塚2階にあるカフェコッチまでどうぞ。さあ、時刻は11時50分を回ったところです。ゆりちゃんとかのちゃんのプレシャスをお届けしながらね、皆さんからのメッセージご紹介していこうと思っています。今日も最後までお付き合いいただきありがとうございました。そしてね、ツイッターにいただいていますね、ありがとうございます。グデスガさんからだ、ありがとうございます。蒸し暑くて気がめいる時期、どうかご自愛くださいませ。玉ねぎ、僕は嫌いな野菜ダントツナンバーワンなのですが、みじん切り程度は100歩譲ってもまだ妥協できます。形のあるものやオニオンフライなどはどう頑張っても仲良くできそうにないので仕方ありません。笑いと書いてありますけれどもね。そうですか。私あの玉ねぎのみじん切りもあのコンタクトレンズを入れているのでね、あの涙が出ないというねこれも特技の一つかなと思いますが、あのシャキシャキが好きでありますか。そうですか。どんな食べ方したらいいのかね、またグデスガさんに皆さんメッセージをお送りください。たくさんのいいねもいただいて、ツイッターありがとうございます。さあ、その他にもヨジアヤンさんからも、弥生さん楽しみに聞いてますよ、梅雨の楽しみなんですか。頭がね、なかなか
何でしょうね、ふわっとなってしまう気質なのでね、なかなかね楽しみそうですね。でもね、雨の中を工夫しながら歩くのは好きでね、カッパとかポンチョを少し工夫しながら着ながら歩くというのもあるかな。また考えてお伝えします。今日はリクエストごめんなさいね。それから他にはね、あ、スタジオ外ではね、まあそうですか、リスナーさん同士が何かねお話をしていて楽しい光景が見えます。ありがとうございます。あ、ペンネームゆりさんからいただいています。ひらがなのゆりさんから、弥生さん2年前に応募した絵が絵描きになったのです、見てといただいたんですよ。横浜にある金沢区にある横浜子どもホスピス海と空のお家には医療ケアがある子どもらしく遊べる工夫がたくさんなんです、ね、雨の日などもとっても医療ケアが必要な皆さんにとっては大変だけど、いろんな工夫がね楽しく塀の中でできる、そんな工夫がある。そしてもしかしたら屋根のある庭もあるのかもしれませんね。みんなにもたくさん知ってもらい応援してもらえたら嬉しいな。ペンネームゆりといただきました。もう切手がね4つ貼ってある、全部好きな切手だなって思っています。もうはがき中にいっぱい、この短い辺にすべて切手っていうのがここ好きです。ありがとうございます。さあ、そうそう、みちこちゃんからも今来てますね。梅雨入りですね、はい、山帽子は素晴らしかったですね今年、はい、出かける日は、ただいまと会話して山帽子に話していますよということで、山帽子ありがとう、スタジオ横の山帽子ありがとうです。さあ、それでは今日はプレシャスでお別れとなりますね。最後までありがとうございました。どうぞお気をつけてお出かけの方はお出かけしてください。この後は戸塚井戸端会議です。さようなら。